はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。パワープロサクセススペシャル、強化黒金高校でイベント用の選手を今回も作っていきます。ポジションはセカンドになります。で、まず必須なのは独身術と、全選手にアーティストはつけたいので PSR プラゴの7位をお借りしてます。多分ね、このPSR プラゴの7位はね、毎回借りることになると思います。もうほんとね、7位はいいですよ、強い。で、ポジションがねセカンドなんで、やっぱね守備もできるようにしたいので東雲くんを今回入れてます。金徳はアイコンタクト確定ですね。で、東雲くん自体は多分自分の動画で使うのは初めてだと思うので、一応見ていきますと、タックは 50% のみになります。まあ、得意練習がね、肩と守備の2種類あるので、どうしてもタックは低くなっちゃうんですけれども、まあ、試合経験点ボーナスを持っているところがまずいいのと、得意練習率アップも持ってますというところ。あとコツですね、コツがね非常にいいですね。早急守備職人、広角打法、アベレージヒッターということになってます。で、余計なものはついてません。あとは、魔術師要員のナヌークと、振袖みやびちゃんと雷を入れてます。まあ、これでやっていきましょう。結構ねコツをね被らせた感じですね。この中でいくと、まあ、肩でいくか。東雲くんはね、できればダブルタックとかが狙えるように編成をしていきたいですね。お、サイリさん早いな。できれば2回目とかに出てきてくれると体力的に一番いいんだけどね。じゃあまずはまたサイリさんを最優先。まあ、みやびちゃんもいるし。で、評価が上がって、まあ早めに乗っけたいよね。ちょっとね、前回ねサイリさんしくじったからな。東雲くんはね、あのイベント内容もねいいですね、本当に。ここはどうしようかな。筋力でいくか。あ、そうそうそう、最初でさ、こいつ300円持ってんだね、すでに。強化じゃない状態の黒金だといくらくらい持ってんだっけ。100円くらいだっけ。なんか最初の方は全然金稼ぎができなかったような気がするんだけど、もう366円あるからね。出ないねサイリさん出ない病。雷と7位上げていきましょう。雷もね、本当に精神でかつパワーヒッターとかね、すげえいいコツを持ってるんで、俺はかなりおすすめキャラですね。まあ、もちろん能見軍団としてもね使えるので。さて、最初にある程度稼ぎたいな。まあ岩井くんだね、見るまでもなく。これ何なの、 K マネーで金を買ってるってことなの。で、実際 K マネーじゃ株買えないじゃん。何なんだろうね。あ、少女漫画好き。これはじゃあおすすめにしておこう。体力はほぼ満タンなんで。で、7位の自己紹介。7位ね、本当に欲しいよ。今ピックアップされてるからねパワースナック買っちゃおう。チームメイト評価20、これはでかいな。もうあんまりチームメイト評価を気にすることはないと思う。連打とレーザービームか。まあこんなものかな。お金は取っておきましょう。もうすでにタックが組める。ああ、それでもまだナヌークとか。あ、サイリさん、これは美味しいよね。でもちょっと待て、ちょっと待て、すげえ悩むな。いや、これは美味しい。って言ってサイリさんがまた出なくなる可能性があるからね。パワーヒッター、早めにならないとタックが組めればパワーヒッターがだいぶ楽になるね。もう使っていきましょう。サイリさん、やっぱいない
ナヌークの評価を上げていくか。シノノメくんは乗ったね。まああと早めにサイリさんの通常イベントでも起こってくれればだいぶ違うんだけど、ここは肩、まあしょうがない。1999レベル2で1999はもうちょっとしょうがないよ。本当に28しか稼げないのか。やる気効果もないしムードなんだ。まあ本当にね、これはおまけ程度に考えるものなので。ボールは恋人、こっちが金徳ですね。練習に付き合っていきましょう。まあ、体力はね、下がるけど54ポイント手に入れば全然いいでしょう。バイトだらけだな。まあ、マネちゃんとバイトしとくか。一攫千金狙ってギャビ君とバイトしてもよかったかもね。体力は回復するかもしれないからね。体力なくなると思うけど多分。でマインドか。これはなかなかいいタイミングできたかな。まあ、基本的にはね選球眼でいいと思います。これは多少体力が余っててもやっぱ選球眼って俺の中ではなかなか貴重だと思うんで。購買部、夜当たり上手か。まあ、スカウトさんはあげといて、ジュースは1個買いだめしとくでしょう。でここら辺の安っちいやつはちょっと買いあさって、対左か。まあ、対左は買っておこう。あって全然いい特殊能力だからね。どうする。黒金でさ寝るのはさすげえもったいないんだよね。メンタルでもなしょうがないで、サイリさんがいないよやっぱり。でこれはボールを磨くと。ここら辺の話羨ましいとか言ってるけど全然読んでないからね。何があったんだ、東雲くんの。多分過去だよね。過去の話だよね。そんなことでサイリさんよ。だからやっぱあの時サイリさんと練習していけばよかったのかな。ナヌークがな、まだ評価乗ってなかったね。これで乗ったかな。でも広角打法いいね。アラリオジ、これはどうしよう。回復させよっか。結局11月にずれ込んでるね。お、これでなんかその評価が上がるやつが来たら、お、取った。これボコって当たるとね失敗。まあ失敗でもアイコンタクト1取れるんですけど、ないかな。ないね。意外性レーザービーム気迫ヘッド努力してもらおう。30円系を3つ買うとただそれ90円かかるからね。まあいいよ。意外性か。みやびちゃんがね意外性持ってるからね、先に潰しておくっていうのはありなんだよね。ただそうすると一気に金がなくなる。110円、タックでいくら稼げる。10、30、40、50いくらか。いや50いくらか、200ないからな。まあみやびちゃんいくか。守備職人も取っておきたいよね。ときめきラブレター、悪くない。練習か。そんなことより本当にまたサイリさん。これどうする。日本の話をしよう。どうだ。おお、いいね、いいやつ。デートマニュアル、まあ、これもね回復ができるんですよね。ただ次金儲けなんで下にしましょう。上だと体力が回復します。体力は減りますけれどもポイントとコツがもらえると。まあここは岩井くんだね。おお、マジか。お客さんに合わせる顔がないな。リターンは100円だけか。で7位はいつも通り進めていきましょう。なんか可愛いネックレス買おう。サイリさん、これでサイリさん大丈夫だよね。金はなくなったけど。リベンジ、気迫ヘッドは取り置き中。技術
30円系はなかなか美味しいからね、買っておいていいと思うんだよね。あとはもう練習して金を稼いでいこう。肩、まあ、みやびちゃんが乗ってるから、まあまあまあそれなりに稼げるね。ただしののめくんはね、もしね PSR のプラグを作り出すことができれば技術ボーナスがつくんでね、一気に化けると思うんですよね。使ったことはねないんですけど、テーブルを見る限りはまあかなりね強くなると思うんで、本当に PSR プラゴしののめくん貴重だと思います。火力が一気に上がると思うんで、これは練習試合でいきましょう。この前なんかしょぼいやつだったかんだ、ガーシーシラスか、これ超やばいんじゃないか。100払えないので負けてもらった。ひどい、0円になってしまった。しらす、サイリさんは乗ってるけど、サイリさんちょっと練習しとくか、強化が気になるんで。しらすか、しらす高校はね、いやサクセスの方ですけど、やっぱ強いよね普通に。強化黒金がちょっとかすんで見えるからね、どうしようかな。雷の強化上げていきましょう。これ100円に到達しないんじゃないか。12月の1周49円とかバイトしかできないよねこれ、どう考えても。ゆかり様とバイトにしよう。ゆかり様のバイトはね体力が減らないからね。ありがとうございます、貴重だ50円。こいつに払う金はマジでない。走ろう。シラスとかな、ほんとやられたな。しかもさ、経験点もなぜかめちゃ減らされるからね、あんまりもう無駄遣いできないよこれ。ほんとは気迫ヘッドとかね、その1月で安くなるときにね買っときたかったんだけどな。この30円の精神も今買えないよ。筋力稼ごう、少しでも稼ごう。SOS の方か、甘よ。告白は来なかったね。コツ雷か、まあ、これはなちょっと微妙だからな、コツに行きましょう。篠宮くんのねワンタックがねどうしても、雷の金徳ですね。で12月の4週は一人と、まあ一人っていうか矢部くんが来たけど、別にこれ矢部くんが来てもさ全然経験点とか入んないからね。ナヌーク、ナヌークはねわりかしコツがいっぱいあるんで、まあ、どれが来てもいいんだけど、上り調子。前イベ彼女はねもうクリスマス逃すと絶対お正月も逃す羽目になるんで、そこがねちょっときついですよね。後イベ彼女だったらさっきのみやびちゃんのタイミングで告白が来る可能性があるんで、でそうするとここのお正月だけは間に合うんで、中吉まあまあまあいいでしょう。一人だとねなんか変なのつくからね。あそうだみやびちゃんいたんだ、かわいいよねみやびちゃん本当に。ついてない、これはついてない方がいいんだよ。あれ連打ってさ、そういや東雲くんでも手に入れたよね。まあもう体力が上がらないのはしょうがないとして200円、これはいや監督はでも無理だよ、あんまり賭けには出ない。まあ黒金はねどうしてもここら辺の金儲けがうまくいくっていうのも一つ必要になってきますから、かわいいぬいぐるみここでさ今更いっぱい出てきてもさ困るけど、いっぱい買っとこう。野球超人伝がある、どうするこれ、こっちの方がいいかな。買えなかったよ気迫ヘッド、だから金儲けがうまくいってればこれ両方ねいけたんだけど、あ間違っちったよ使っちったよパワージュースみたいなの。タフドリンク買う、タフドリンクは使っていいのよ。もうどうする、
24円はでもいいよね、買っとこう。これは補充されるかな。東雲くん、で7位の2回目ですね。まあここはもう毎回毎回ちょっとアーティストを狙っていきます。あとね、そうホワイトデーイベントもなんか来て、なんだっけ、ワイルドなイケメンがイベキャラになるぞみたいなの書いてあったけど、もうさっぱりわからんって、例によってさっぱりわからんっていう感じですね。みやびちゃん、この前はコツをくれなかったので、まあ、とりあえずミートとかを上げておくか。敏捷が全然足りてないね。まあ、編成上しょうがないんだけど、最悪敏捷捨てるか。まあ、守備と肩を上げていきたいからね。守備方で結構ね、敏捷ポイント使うんで、敏捷に回している余裕はないかもしれないですね。今回別にあの平均的なあれできたんで、そつなくこなすか。でもまあ敏捷ポイントこれくれたからいいね。1月だから振り袖。ここは特に分岐しないんで。情熱エールってどんくらいかかったっけ。結構重いよね。でもをかなりくれるから、まあそれに当てろということか。撃て、ダメだったか。今いくら、205円。特に補充もされなかったね。野球超人伝の方取り置きしてんだよね。ワンタックだから、まあしょうがないといえばしょうがない。33円か。ワンタック、まあ、40いかないのは、まあ、しょうがないよね。どうしても精神を上げとこう。ゆかり様で2月の1週金儲けして、てか告白来てないし、岩井くん今度こそは頼むぞ。よし220円。しかもこれか、これ結構高くなるよね。サイリさんって彼女になってないとなんか変わんのかな。特に何も変わんなそうだな。可愛いネックレス系とかでも買っとこう。とにかくサイリさんの評価を上げとこう。安眠毛布はいらないしね。ハイパー歯ブラシもまあいらないからな。野球超人伝が高くなってるよ。あれ今度一級入魂が出てきた。いや無理だよ、買えないよ。肩篠のめくんだけか。サイリさんは星4まで来たね。これがきついんだよな。ああ危ない危ない危ない、本当に危ない。これはよし、告白が来た。3月から行くとまた数えるけど、3,4,5,6,7 だもんね。サイリさんだよーんと。そういや広角打法はまだ潰してないか。コツ次第だよな。みやびちゃんと雷、どうしようかな。魔術師を狙いに行きたいんだけど、パワーヒッターは2だからな。ただまあメンタルにいるっていうのもでかい。ちょっと精神を使いそうな情熱エール潰しとこう。まあ上り調子は3でいいでしょ。ハイコンタクトもねやっぱかかるよね。まあ、3で取れたのはでもでかいか。3でこれか。まあ、取ろう。やっぱり精神がなくなってきたか。ちょっと精神を稼ごう。バント。で、これは2回目か。体力はマックスだね。やりましょう。もう指揮者とかさっぱりわからんけど、こいつなんで指揮者なんてできるんだ。そのできないにしろやってるじゃん。俺なんかマジで何もわかんないからな。意味がわかんないからね。指揮者の存在意義がわからない。7位。
あ、しまった。広角打法は潰しておいてもよかったかもね。で、ナヌーク何くれんの？ハイパー歯ブラシ。歯ブラシか。観察しましょう。やる気を上げてくれるね。3月か、そろそろやっぱりみやびちゃんじゃなくてさいりさんのデートも視野に入れていかないといけないんで、まあ金だよな。うおー、マジか、これ来たな。大金の授業でも2か。ゆかり様と同じくらいなの。餅エッセイだっけ。この前餅エッセイ成功したんだっけ。おお、大成功。690円、いいね。ここら辺も多分確率上がってるんだよね、その強化になって。可愛い指輪買っとこう。もうサイリさんのためなら。で、10円、210円系はね、やっぱどうしても高いんだよね、野球超人伝。また取り置いておく状況。いや、買っとこう、買えるときに買おう、これは。で、精神の強化設定を買っちゃおう。135。筋力もな、今回7位1人だからね。210円か、ちょっと練習次第だな。7位がいるけど、7位はね、筋力ボーナスとかだからな、ナヌクか。だったら、みやびちゃんでいくか。いや、すげえ稼げるわ、56円。篠宮君の倍くらい稼げるよね。ただ、みやびちゃんはね、俺まだ37レベルなんで、これなんかある？いいの？いや、いいか。技術35円で買っとくか。40になればね、また技術ボーナスがつくのが違うんで、ハイパー歯ブラシいらねえわ。いくらなのこれ。70円か。まあ、70円でしときましょう。よしよしよし、OK。なぜか矢部くんのものは売れないな。前回も売れなかったよね、なんか。バントは使っておきましょう。コツ、篠宮くん。広角打法潰しちゃおう。広角パワーヒッター2だとね、やっぱ94だからね、ちょっと重いよな。篠宮くん、次はデートしますか。よっぽどのものが来ない限りは。守備職人 OK で、商品補充ガチャコーナーか。ちょっと商品補充も見たいからな。ここは節約していきましょう。よし、まあ、5円であれが手に入ればね、ちょっとどうなんだ。ああ、筋力か、7位か。これはやりたいな、これはちょっとやりたい。逆境は潰しとこう。パワーヒッターを5にしておきたい。逆境逆境、よし。で、購買部を除いてパージューサー買っておこう。可愛い指輪とかいるか。もう一応サイリさんの評価を見てみますか。あれどうだ、こっちか。うん、溜まってるね。これはね、ちょっとやりたい。こっちくれ。よし、いや、7位マジでいいわ。パワーヒッターくれるし。コツね、コツっていうかコツの書ね。あ、これゆかり様にしよう。どうだ、ゆかり様頼むぞ。これちょっとね、ゆかり様あたりはほらね、失敗するんだよね。で、体力量が微妙なんで、練習次第ではあれだな、デートだな。古びた壺がある。よし、今回はちょっとって感じだな。10円のパージュースだけやっとくか。あとは敏捷か。敏捷足りてないからね。守備篠宮くんか。篠宮くんだったらちょっとデートに走ろう。3月にデートをしてないから、状況によっては2回くらいデートを挟んでもいいかもしれないね。ここでただ回復ができるんで、3周目はで練習をしたいな。いやー、いいねー、ナヌーク本当にいいよ。まあ、
キャッチャーとして考えるとキャッチャー持ってないから微妙だけどさ、普通に守備職人じゃなくて魔術師を3でくれるのがいいよね。74、骸骨合わせて74で取れるからな。でパワー D にしておこう。やっぱ長い人だとちょっと厳しいかな。雷はあと何があった、どうすっかな。ちょ、もう一回デートしよう。パワーヒッターは取ったからね。けっ、ほら来た来たよ来たよ。サイリーさんってカラオケ行くの？よくわかんないけど。精神ポイント10。悲しすぎる。カラデートがね、来るとね、ちょっと厳しいよね、黒金は。いい加減にしろってやったら何がもらえるの？ああ、一応ポイントもらえるか。まあ、体力は減ってなかったから。で、評価はもう、ちょっと待って、これ、お出かけしよう。さっきのカラデート痛かったな。でもまあここでカラデートが来るとね、だいぶ予定が狂っちゃうから、この隙にデートを進めておきましょう。どうだ、おいいね。やっぱりね、雷はほんと成功率高いよね。金儲け5月か。確かにスタメンのあれがあるからな。ちょっと増やしたいけど、増やしたいけども、これはゆかり様に任せよう。頼みます、マジで頼みます。 OK。 あれ、変な人が来た。どうするよこれ。別になんか無理してパワーアップする必要もないからな。あ、そう、これね、全然もう関係ないんですけど、あのツイッターで見たんだけど、なんだっけ、パワーアップしたいじゃなくてもいいと思うんだけど、考え直すみたいな。パワーアップしたい、考え直す、パワーアップしたい、考え直す、もういいですって帰っちゃうんですよね。俺これ全然知らなかった。どうやらあなたには大きな悩みがありませんね。そういう人に無理やり手術をするわけにはいきません。どうかお帰りください。帰っちゃうっていうか、俺が帰らせられるのかっていうことになるみたいです。ちょっと待ってね、また忘れると思うんだけど、あれが終わってからにしよう。しののめとらない。どうだろうな、こっちだな。ちょっと金を入れてこう。マジで100円まずぶっ込むでしょ。分かってますと。100円ぶっ込んで消えろ。やった、早い。前回と違ってここは早いね。そう、ここでね、体力回復できるから、さっきちょっと精神は避けたんですけど、特に何も練習がねえな。特に何も練習がないんで、じゃあデートを進めますか。これが3回目ですね。パワー B まで持ってけるかな、これ。で、コツ足す、ナヌークミヤビちゃん、まあ、シノノメくん1人、まあ、ここですね。どうしようかな、なんか潰さなきゃいけないのってあったっけ。片目打ち、とりあえず取るだけ取っとこう。ムードもまあ取っておこう。連打はもうあれか、連打の書が来ない限りは特に誰も来ないから。でも連打もね、結構重いんですよね、やっぱり。打開、珍しい。金儲け、あ、しまった、ほら忘れたよ、また忘れたよ。5月のあれ見るの、いやー、やらかすなー。あれがあったよね、ストライク送球。しかも金すげえ手に入ってるし、いや、これはマジでやらかしたな。1000円とか。もう買い物はちょっと買ってこう。一応下、逆境か。あれ、逆境って取ったんだっけ、俺、結局。7位が来たから、逆境は取っておこうみたいな話したよね、明日な。逆境は取ってあるんで、アルマギフトも買っておこう。ちょっと補充にかけよう、補充に。
晴天これで400円くらいにするんだよね、あれが。だからここまで買おう。であと補充にかける。頼むぞ、補充してくれー、ナヌーク。カットが上がった。6月3週、カタナヌーク7位がいるか。ってかみやぴちゃんほんとすげえな、こいつのタンク。ちょっと筋力が足りてないんで肩をやりましょう。6月4週、補充は来たか。よし、補充が来た、補充が来た。なんかポイントだぞ。まあいいや。でかいやつをまず買おう。強化晴天で、ピンショー足りないで、こっちも買う。でこれも、あ、全部買えるな。よし、監督とかもういらねえかんな。監督丸、監督との話の種とかさ、なんで売ってんだそもそもっていう。それでもパワーこれしかないのか。パワーっていうか、あ、また何気に敏捷は溜まってきたね。野球超人伝でちょっと上がるから、それを見据えても上げてか。技術足らね、マジか。これも C にしておこう。あ、ちょっと待って、 C になれば、いや C にしておこう。何気に敏捷ポイントがあるな。一応練習を見て、あーダブルタッグか。まあ東雲くんだから若干のダブルタッグにしては火力がないけど、まあそれでも技術稼げるからな。やろう。87ポイントもらえるからね。スカウトさんもいたか。で7月でデートを完了させないといけないんで、ここで10ポイントもらえたのもでかいな。減らされたけどさ。ひどい。何もないんでお出かけしよう。2回はこなさないといけないからね。もうただすでに1回カラデートが来ているから、もう1回カラデート来られると本当に厳しい。でアーチストは取ってあるから、まあ試合はなんとかなるか。パワー C あるから、あ、上り調子忘れてた。すぐ忘れるよね。早急骨はただもらってないのか今のところ。ストライク早急を直取りしようとするとそれはそれできついからな。なんだかんだでポイントは余らないからね。ゲッそれ今回さ、スポーツジムチケットがないんだ。みんな素の能力でいかなきゃいけない。1個でもあるとね違うんだけどね、スポーツジムチケット。俺7番か。 CC で7番か。アーティストとか持ってる。こうやってさ、特殊能力って加味されんの？アーティストと広角打法とさ、片目打ち持っててさ、7番とかってやっぱ能力が全てなのかな。で今回試合経験点は7位と東雲くんの2人かな。コツが来てるね。みやびちゃんか。筋力足りないといえば足りないけどな。ここで筋力タッグを組んで次デートしよう。体力もちょうどなくなってるし、一応タッグ見よう。一応まあ東雲くんだしね。7位がやっぱね、その基礎経験点アップとかがあるとね、底上げされるんで、それがいいよね。とりあえず独身術は OK だな。あとはどれだけいい練習が来るか。独身術も先に取っておこう。まあ、試合でだいぶ役立つからね。少し、まあしょうがない。
れるかそもそも。独身術、いや重いわ、1はめちゃくちゃ重いわ。210の140か。いやまあでもいい能力だからね。何気に敏捷余ったな。マジか、技術が足んないって、これはちょっと予想外だったな。まあ本を結構買ったのかな、敏捷ポイントは。共に0対0で迎える2回です。ワンアウトランナー打ちました、痛烈、いった。第3回のね、飛距離くんが来た時にはもうほとんどみんな独身術で攻めたいですね。で十文字第2球投げました。あ、これはストレート、ストライクだよね。これはボール、これは完全なボール球、スプリットか。スプリットはね、本当やだ。いやまあ分かればね、それは分かればある程度打てるけど、スプリットね。今日2打席連続でホームランボールだから。めっちゃ打ちだな、めっちゃ打ち。打ちました。今ボールだった。黒金追加点のチャンス。変わってんね。ランナー、あ、遅れた。今ね、今のは振り遅れた。取りました。これで黒金。結局ホームラン2本だけ？打点は取ってるからね、でも3打点か、それでも。よし、コツ7位、7位で経験点の筋力をもらうか。回復がただドリンクが残ってるから、まあ、無理に回復する必要もないから、ちょっとこれは7位でいこう。筋力プリーズ。パワーがいけるね、ちょっと使っちゃおう。もうパワー B は欲しい、イベント用ではあるので。あ、しまった、 B の手前で止めとくべきだった。バージョンス3つ飲む。あー、2つでいいか。原精神か。ときめきラブレターも使っちゃおう。肩、しののめくんとナヌーク、いいね、これは結構でかい。ラブパワーも効いてるからね。途中で負けるとね、野球超人伝使えなくなるからね。あと黒金は結構早く進みますよね。長い高校ではないんで。ほら、早かった。全力か。投げました、危ない球。また全力ストレート。全力ストレートはね、本当ね、着弾点がずれるからね、打ちづらいといえば打ちづらいんだよね、分かってても。ワンアウトランナー二塁という場面で十文字第2球。いやじゃん、そのまんま振り袖姿で出てるんだね。黒金、この回はクリーンアップからの攻撃になります。てかさ、同じチームでさ、ユニフォームが違うっていいの、その野球のルール的に。追加点のチャンスを。全力ストレート。ワンアウトランナー一塁二塁と。きた、いった。いや、独身術、おお。独身術はマジ強えって言おうとしたら。めっちゃ点を取られている。フォークか。打ってみる、ちょっとやめよう。まあ、やっぱこういうストレートだね、狙い目は。あ、もう絶好球。やっぱり試合経験点ボーナスもかなりいいよね。守備、篠宮くんか、まあ、ラブパワーが効いてるからそれなりには稼げるか。45くらい今ので。まあ、北斗もね、全然俺の中では打ちやすいキャラなんで、苦手な人はね、苦手みたいですけど。じゃあ敏捷上げとこう、余ってるからどうせ。守備やっぱ上げときたいよね。守備 B くらいでストップかな、技術の問題ね。敏捷点が意外にあるな。あれ、初期能力って敏捷高かったっけ、なんか全然覚えてないけど、あんま気にしてなかったからな。もう初期能力厳選とかも全然やらないっすね。とにかくそいつでいくみたいな。10文字
さすがにさ、こうサボり癖があってさ、いきなりサボっちゃったみたいなのが発動するとやんないけど、あと虫歯がなんか3週間くらい治んないみたいな。黒金同点のチャンスを迎えました。ワンアウトランナー二塁という場面で十文字カットボールか、カットボール狙っていくか。あーでもこれ入ってこないね。バッターよく見ました。カウントはワンボールワンストライク。カットボール黒金、この回はクリーンアップからの攻撃になります。あとはもう自分で何とかするしかない。今日3打点を挙げています。第2球、これもボールだね。カウントは2ボールノーストライク。第3球、おっと危ない球。第4球を投げた。会心の当たり、もうちょい落ちるか。黒金リードで迎えるスライダー5か、結構曲がるね。今日3打点を挙げています。フォークか、ちょっと打ちづらいな。まあボールだからいいけど。2球目も外してきます。またフォークか。第3球を、これ入ってくる、入ってはこない。フォークは外す。カウント3ボール、攻めてくるね。いやこれはちょっと見送ろう。ストレート、これだね。さあ5球は5球目、投げました。トワーいったー、はい、マジかよ。黒金この回は負け運、また負け運がいる。悲しいね。今日4打点を挙げています。あれこの前のやつは寸前バットとかだったっけ。投げました。カーブはボール、アウトローへ。カウントは2ボール。負け運とか嫌だよね、本当につけられたら。打った宇宙間へのフライ、掴みました。これやばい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 。国本とかまたこいつ負け運だ。何なのこいつら。みやびちゃんが出てくれてんな。ファーストランナーをちらっと見て、危ない球。そして独身術が働いてるからな、これは何とかしておきたい。完全に外れた。シュートか。カウントは2ボール。狙い目といえば狙い目だけど失投しやがった。大きく外れました。ゲッフォークかよ。どうする。いやこれフォアボール、あ振るべきだったな。ちょっと振るべきだった。しまったしまったと思ったらまた来た。しかもまた発動してる独身術が。これはちょっと見送る。まずは見送りました。あんまりストレート投げてこないね。投げました。いやこれは無理だよ。シュートか。投げました。入れてくる。入れてこない。フォーク。カウントワンボールツーストライク。これもでもフォークでしょ。スライダーか。もうこれを狙うしかない。ただ独身術もさ、ちょっと気にしすぎてね打ち損じちゃうことがあるんだよね。7打席も回ってきたんだ。で4上がるんだよね。どうしようかな。守備をなちょっと上げときたいからな。6で B 賞か。ちょっと B 賞 B にしたらちょっと足りなそうだな。646にしとかなきゃいけないのか。足りねえ、技術足りねえ、マジで。精神も66。ミートはまあ最悪 B 止まりか。で取んなきゃいけない金徳はあったっけ。掴んであるのは掴んであるか。よしこれで野球超人連使おう。あこれ野球超人連って 3? とりあえず使うもん全部使おう。ちょっと待ってね。ほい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 あれ4上がんなかったっけ。3と4があったりするのか。最後雷くん打球伸び技術ないんだって。だからこう技術不足になった原因が分かんないんだけど、この編成で。そう技術がねちょっと不足するかなと思ってみやびちゃん連れてきたんですよ、そもそもが。黒金追加点のチャンスです。ワンアウトランナー二塁という場面で十文字ストレート。第2球投げた。ほい、ったパピオンって内野で出てんだ。パピオンいたよね。4回の裏
黒金攻撃に入ります。トップバッターは十文字。投げた、外角低め、ストレートは外れてボール。第2球投げた、内角カーブ曲がんね、カーブ外れてボール。ここはよく選びました。カウントは2ボールノーストライク。あ、しまったいや今のは絶対ストレートだなと思って狙ったんだけど、その失投に対応できなかった。変化球ボール、カウントは3ボール1ストライク。あぶねー、フォアボールか。黒金リードで迎える6回です。嵐丸十文字投げた、どうする、振らない、ストライク、フォークか。投げました、これはボールだから、振らない、スライダー。第3球を投げました、入れてくるね、スライダーか。また第4球を投げました、ここら辺打った、これはいい当たりだ。よしよし、いったな。もう一回待ってきた、全然知らねえやつ。ツーアウトランナー二塁という場面で、スエッツ今日コントロールが F だね。セカンド牽制球です。二塁タッチはセーフ。危ない球、157投げてくるのか。それでも第3球打ちました、痛烈、いった、入った、まあ OK だね、黒よく抑えたな、ここ。おお、いいね、116も手に入るんだ。あれ何人いる。いや東雲と七井は絶対あるでしょ。3人いたっけ、試合経験って持ってる人。まあいいや、わかんない。パピオンもね、強化された海道高校でね強いみたいだからね。あの強化されたパピオンがねパピオンは強化されてるみたいですね。俺パピオンは持ってないんでわかんないですけど。そう、黒金はねやっぱちょっとここら辺が厳しいですね。試合がないんで、そこでスカウト経験点が上がんないから、スカウト評価か。ただ長井を入れてるとね降格は安定するんで、今回特に東雲君もね降格持ってたし、まあ、二遊間はちょっとアイコンタクトが欲しいんで、ショートを作るときはまた東雲君を入れようと思います。で、情熱エールは一人でいいんで、まあ、7000は超えましたけど、あとちょいちょい上げていきますか。ちょっとミートはせっかく半端なんで、これも A にしてるんで、対左はせっかく取ったでしょ。他バントもまあ、ちょっと技術やっぱ惜しいから、打開がまだ取ってなかったんだっけ。そういえば連打取ってねえわ。打球の振りとか無理だわ。ちょっと打開取ろう。これ技術使わないからいいね。守備上げよう、あ、守備じゃない、走力上げよう。チャンスがいけるか。なるべくこう技術を抑えつつ、少し特殊能力を取っていきたい。技術が抑えられるやつで、かつ敏捷、速攻か、速攻を使おう。窮地ね、窮地も悪くないんだけどな。競争心取ってみる。でラッキーセブンとかも取れんのか。他なんか取れんのかな。気分屋はいらない、ブロックとかもこういうのもいらないからな。ヘッスラもまあいらないし、体当たりとか代打とか意外性か。だったらまあラッキーセブンでいっか。印象が若干余ってるんで一回やってほい。とこんなもんか。という感じで、まあ独身術の、セカンドが出来上がりましたと。やっぱちょっとね、シラスと比べると一伸びしないですけれども、まあ、中身はね、毎回毎回こう違った感じになるんで、面白いは面白いですね、強化黒金。で、また例によって、5月のね、あれをミスったんで、まあ、ちょっと今回は送球が取れなかったんで、ストライク送球を取ったところでまた技術が不足したというのがありましたけれども、ちょっともうちょっとやっぱり編成考えないと。いろいろと足りないことが起きますね。やっぱ東雲くんが若干経験点的に弱いのかな。まあ、アイコンタクト確定っていうのとね、コツが優秀なんで、まあ、いいんですけれども、やっぱり東雲くん PSR プラボをねちょっと使ってみたいですね。まあ、ただ東雲くん自体を助っ人にしてる人はもうほとんどいないんで
夢のまた夢ですけど、というところでじゃあ今回はこれで終了したいと思います。また例によってね、独身術持ちの、別のポジションで作っていこうと思いますので、また良ければ次回も見に来てください。